当車は設定負荷が高めの着連風車です。体調や行動に合わせましてご利用ください。出口は左側です。ドアノブで左右です。
新宿方面この電車ご利用ください。新松田で始発の急行に連絡いたします。We will soon arrive at Shinmatsu Terminal. Only